五十音順、今日は皆の衆、村田秀夫。嬉しかったら腹から笑え、悲しかったら泣けばよい。無理はよそうぜ、体に悪い。しゃれたつもりの泣き笑い、どうせこの世はそんなとこ、そうじゃないかえ、皆の衆。皆の衆、皆の衆、腹が立ったら空気を殴れ、尺に触れば水を飲め。徳川家康泣くまで待った、天下分け目の関ヶ原。どうせこの世はそんなとこ、そうじゃないかえ、皆の衆。好きと嫌いじゃ恋にはならぬ、恋はその日の風次第。風の吹きようで心から惚れた、あの子と別れたやつもいる。どうせこの世はそんなとこ、そうじゃないかえ、皆の衆。いやーよござんすね、村田秀夫、南春夫、春日八郎、三橋道也、この4人、俺はね四天王だと自分で勝手に思ってんだけど、なんて言うんだろう、日本調の歌謡曲の俺が最初に知った人たちだね。この頃はみんな大人が聴いてたレコードやテレビを、もうテレビはもう茶の間に一つしかなくて、そこから流れてるラジオ、テレビ、レコード、全部大人と子供同じものを聴いてたんで、こんな歌は結局大人が聴く歌で、子供はそこに、まあ、まあ例えば俺の子供は、俺が吉田拓郎をラジオでかけると全然世代が違うんだけど、俺がしょっちゅう車で子供のせいでレジャー行く時も吉田拓郎とかニューミュージックかけてたから、この子供にもそれが刷り込まれちゃうように、俺はこの子供時代に親が聴いてたレコードとか、蓄音機とその頃言ってたけどね、レコードプレーヤー、蓄音機だったんだよ。木でできてるんだ、大体真空管が入ってるやつで、それでこういう古い歌謡曲を聴いて、あとは美空ひばりとかね、でその頃ここら辺から大体歌謡曲が好きになって、その演歌の四天王、その後にはまあいろいろあったけど、一発屋もあったけど、まあ、いわゆる御三家、橋幸夫、船木和夫、西郷輝彦、まあ、ついでに三田明とかいたけど、でその後に、まあ、どんどん時代がヤングの若者が自分でレコードを買う時代になってきて、
まあ、世の中豊かになってきたから、それまた親が聴いてたこういう曲を子供も師匠はなんか聴かされて育ったあの子供たちが青年になると自分のお小遣いで自分でレコードを買うっていうふうに選択肢を子供にだんだん移行してきたんで、その頃はもう、こうアイドルの視点の新御三家か、要するに郷ひろみ、西城秀樹、野口五郎、そこら辺をこう買い出すわけよね。でアイドルも他にいっぱいグループものが出てくるし、やがてグループサウンズになるし、そしてニューミュージック、フォーク、そっちの方になるわけで、ずっともうなんか時代時代で変わってくるんだけど、だからこの俺が小学校の頃に聞いたこういう村田秀夫、南春夫、チャンチキオケさとか三橋道也とかね、好きだったんだよな。だからこう三つ子の魂100まで、だからなロックも好きだし、うん、ジャズもフォークもいろいろまあ好きなんだけど、エレキテケテケも好きだし、グループサウンドも好きなんだけど、なんか自分の最初に慣れ親しんだ曲っていうとここら辺になっちゃうんだよ、うん、月が終わりしっていう南春夫のちゃんちきおけさとか、あとなんだっけな、村田秀夫が一番好きなんだけど俺は、三橋道也は、わらにまみれてよ育てた栗毛達者でなとかね、うん、あと春日八郎には粋な黒部みこしの松におとみさんっていうのが大ヒットしたし、みんなそれぞれね、あの大ヒット曲持ってるんだよね。村田秀夫はやっぱり一番が王将だけどねここら辺の話をするとエンドレスで長くなっちゃうので今日はここまで。